夢を嘆くな。子供時代にたくさん野原をかけよう。空想しよう。いつもいつもワクワクしようぜ。ロマン追いかけて、喜びも楽しみも悲しみも、まるでしようと思っています、ちょっとこのうるさい可愛らしい帽子ね、自分で言うなねちょっと気に入って作ってみたんですよ、ね、トランプの歌にしか合わないんです。なのでちょっと脱ぎますね。レニ好きのあなたの人生とは、あなたのある一日の物語です。物語の始まりはいつもいつもいい加減、いい加減。See you。
話はしない」「できれば天気のお話とかね」「今年は暑かったですね」「これからどこに行くとかね」しばらくはいてね。その日あなたは起きてびっくり。なぜか目覚まし時計が止まっていて、時間を見ると遅刻寸前。慌てて着替えて外へ出ようとしたその時、ベッドの角に足の小指をしたたかぶつけ、痛さをこらえて玄関を出て鍵を閉めようとしたその瞬間、突風が握りしめていた今月最後の1万円札が、ああ風とともに去りぬ。がっかりした気分で会社に行って、あの女遅刻。先輩にちくりと嫌味を言われて、それでも仕事を始めてみたものの、あーっとミスばかり。せめて愚痴でも聞いてもらおうと友達に電話をすると、留守電。はかどらなかった仕事を残業で片付けて、くたくたにくたびれ果てて家に帰り着いたのでした。